燃料ゼロで空を飛んだ奇跡の飛行機事故。1983年、カナダで起きた信じられない話。ジャンボ機がなんと燃料切れ、高度9000メートルでエンジンが全て停止。まるでグライダー。乗客乗員269人の運命は？パイロットは元グライダー乗り。彼の経験が奇跡を生んだ。着陸地点を閉鎖中の滑走路。車で遊ぶ子供たちが衝突する前、機体を制御し無事着陸。全員無事だった。この奇跡の生還劇いいねんって応援してね。こんな話信じられる？コメントで感想聞かせて。チャンネル登録も忘れずに。